帰ってきたとこなんです。こんばんは、いっちゃんさん、あゆわさん、ひろっちさん、こんばんは、としかずさん、こんばんは、くまもシナモンさん、ちにのらさん、こんばんは、おかえりなさい、ありがとうございます、ただいまです。ゆうさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ってます、ありがとうございます。ミキアンさん、こんばんは。金内さん、こんばんは。ウォンさんも、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ちしてます、ありがとうございます。来てくださってありがとうございます。皆様こんばんは。山本さん、ありがとうございます。クリームはさみコッペパン、金内さん、ありがとうございます。こんばんは、ありがとうございます、ありがとうございます。皆さん、ちょっと変わったところあると気づきませんか？わかんないかな、あまりどっか変わってません、ね、私。いや、気づかない気がするけど。スイちゃんさん、こんばんは。アルテープさん、こんばんは。コウマさんも、こんばんは。マスクメロンさん、ブラントンさんも、こんばんは。すごい、ありがとうございます。そんなになんです、皆さんのおかげで。ショウさん、こんばんは。ひよりももさん、こんばんは。やな、山丸さんも、ハイドさん、タウィーさんも、こんばんは。スーくんさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。こんばんは、お気軽にコメント待ってます。かわいい、ありがとうございます。モトユさん、やばい、コンタクト取れそう。あ、やばい、待って、あ、オッケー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 あのカラコンでなくて、学校に行くときはね、常にあのクリアなコンタクトです。目が悪いので。なりましたごくぽーん、ありがとうございます。ファミカツさん、はじめまして、こんばんは、ありがとうございます。ギリギリさん、こんばんは。イサムさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメントお待ちしてます。はじめまして、59番です。プラントンさん、流れ星ありがとうございます。スティッチさん、カルロスさんも、こんばんは。あ、正解、そう、前髪切ったんです、朝。わかります？ちょっとね、こっちに傾いちゃってるんだけど、自分で切ったので。そうなんですよ、今ここのね、長い触覚を育成中で頑張って伸ばしてます。切ったんです、ちょっと前髪。わかりますか？これぐらいあって、巻いて頑張ってここまでしてたんですけど、今巻いてないけどここまで来ました。まあ、巻いてたけど取れたというか。かわいい、広島のかっちゃんさん、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは、来てくださってありがとうございます。そう、髪型が学校のままで、すいません、ちょっとぼさってるかも。ともあきさん、こんばんは。じとくさん、こんばんは。ツナサラダさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。こんばんは、はじめまして、めっちゃ可愛いよ、ありがとうございます。待ってたよって、ありがとうございます。お疲れ様です、皆さん。今日も一日お仕事帰ってるのかな、まだお仕事って方もいるのかな。レオナさん、ごくぽんちゃん、こんばんは。レオナさん、レオナちゃんの方がいいかな。ありがとうございます、来てくださって。しんさん、こんばんは。したたへ、いけちゃんさん、こんばんは。きみこさん、はじめまして、こんばんは。こんばんは、来てくださってありがとうございます。ロスですか、24時間ありがとうございます。はるちゃんさん、こんばんは。りかうちゃんが、いやすごい、皆さんめっちゃ可愛いから、あの30日のライブに出られる方はちょっとお会いするのがすっごい楽しみなんですよねそう、30日の NNB48 さんの、あの30日の一番最後の公演 あのライブに出させていただくので、ぜひ見つけていただけたら嬉しいです。ジャンプ虫、大人っぽくなりました、そうかな一日でこれはね、ハルクのまんま。ピアノがある部屋にいるのがアンドレです。もう一体遠近法で、私がかなり前に出てるんですけど、
この壁に沿ったらこんな感じ。運転中、そうなんですね、安全運転で。まっこいさん、はじめまして、受験さん来てくださってありがとうございます。こうでいいね、ありがとうございます。白いお気に入りのとネックレスつけました。今日は学校にここにね、かわいいピンクのピンを、ピンクじゃないわ、リボンのピンをつけて学校行ってたら、めっちゃ友達がそのピンかわいいってめっちゃ言ってくれて嬉しかったです。10人ぐらいめっちゃ言ってくれたんですよ。すれ違うたびにピンかわいい、ピンかわいいって。そう、めっちゃかわいいピンで、それが700円なんですよね。結構したけど、めっちゃかわいいパールがいっぱいついてるピンで。としひろさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。かわいいこの子、ありがとうございます。メイクも昨日よりはちょっとできたけど、急いでね、着替えてメイクだけしてあんた誰ですか、さん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。こんばんは。まつげと、まつげだけありました。ごくぽんさん、ポンズの皆さん、こんばんは。メケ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 、ありがとうございます。自分で着れるのすごい、いやそんなに上手じゃないけど、最近ね頑張ってます、習得しました。でも大体は美容院に行って切ってもらってます。もう今すぐ切りたいって時だけ自分で切るけど、基本的にはいつも同じ方に切ってもらってます。マフさん、こんばんは、ありがとうございます。ちょっと夜、たまあきさん、ごじゃありがとうございます。みそかすちーさん、こんばんは、ありがとうございます。タイミーさん、かわいいね、できた、ありがとうございます。こんばんは、いかがお過ごしでしたか今日は皆さん。私は学校に行ってテストでした。琴の授業やってて、琴の実技テストでした。あと体育祭に向けてのダンスの練習を放課後してました、友達と。翔さん、こんばんは、ご自由ありがとうございます。キンニャンさん、こんばんは。ブラントンさん、クリームハサミコッペパン、ありがとうございます、ありがとうございます。ヤッポンさん、こんばんは、お疲れ様です。明日も19時からです。聞かれる前に前髪切ったってダメ、全然全然これぐらいしか切ってないから、全然明日も19時からします。しげやんさん、こんばんは、ありがとうございます。はじめましてじゃないよ、みそかすちーさん、ナチュラルで可愛いね、ありがとうございます。おめでとう、ちょっと待って、何がおめでとうだ何だったっけ、おめでとう、何だったっけごめんなさい、ちょっとズレが生まれすぎて、ありがとうございますちゃん付け了解です、りょうなちゃん。でか、30日は何決めてるか、まだ決めてなくて、それを服とか髪型とか決めたいなと思ってるんですよ、皆さんと。いつかってか、30日までに20、明日、明後日、しあさってで、髪型とか服とかで。でかー、でかーだよね、でかー。うちも車走らすかも。お、安全運転でお気をつけください。スケウエモンさん、バラありがとうございます。ありがとうございます。ジンさん、こんばんは。来てくださってありがとうございます。ありがとうございます。かわいい毎日ありがとうございます。クマの顔が。そうだね、ちょっと小顔効果とかあるよね。こと何にちゃう。このクマちゃんの名前はハルクです。ハルクちゃん、口がちゃんとあるんですよね、ほらスカジャン番長さん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメントお待ちしてます。こんばんは。ニャホース、ダルマインコさん、こんばんは。ホタルさん、ショートケーキありがとうございます。ショートケーキありがとうございます。ありがとうございます。
NNB48 さん9期生オーディションに参加中の59番、お気軽にコメントお待ちしてます。兵庫県出身、中学3年生14歳、好きな食べ物はたこ焼きとお寿司です。好きなことはピアノと歌とけん玉とマジックです。身長 158cm、 A 型、天秤座、左利き。ぜひお気軽にコメント待ってます。覚えてください。ペッピーさん多いそうですか、兵庫ワインエイスさん、はじめまして、こんばんは、来てくださってありがとうございます。こんばんは。ごくばん、そう、ごくみもあったけど、こと、そう、こと、あの、ことです。こと、こと、なんて言ったらいい、こと、楽器のことのテストしました。そう、まーさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。こんばんは。弾けるのって、あの、授業で習った範囲で言ったら、そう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 、授業でやってるんですよ、こと。2、3、こんばんは。かきつばたさんもこんばんは、ありがとうございます。あおみさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。ぜひお気軽にコメント待ってます。すーくんさん、どこ出身？兵庫県です、在住です。生まれは大阪、育ちは兵庫ですね。生まれはって言っても1年未満なんですけど、ちょっとこう大きくしようと思ってまだかけてない。ヒロパンパンポンポンさん、こんばんは、来てくださってありがとうございます。ロドリゲスさんもこんばんは、お疲れ様です。あ、お、テレビでやってますよね、中央総選挙みたいな、一瞬だけ見たことあります。あしらまなさん、やっぱりめっちゃ言われるんですよ、毎日絶対言われるんですよ。そう、絶対そんなことないと思うんですけど。配信で見てる、ありがとうございます。そう、ぜひ見つけてください。そうなんです、ぜひ見つけてください。松本さん、こんばんは。ミクさん、こんばんは。佐野内さんもこんばんは、来てくださってありがとうございます。今日もお疲れ様です。14歳です。そう、 JK じゃないです、 JC3 です。アンディ、あ、アンドレは、あの、ピアノの部屋にいてます。 250cm の超人ハルク200cm、 アンドレと、そうそうそう。そば飯、そば飯って何ですか？そば飯って何やろ、そば飯、調べてみよう。あ、神戸発祥の B 級グルメなんだって。関西なのに知らなかった、兵庫なのに知らなかった。なんとなんと、兵庫なんて食べたことないくらい。ゆずはてゃん、ゆずはてゃんさん、はじめまして、初見さん、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ってます、よろしくお願いします。お気軽にコメント待ってます。てゃん、てゃんてゃん、小倉さん、だるま、ありがとうございます。わっしょーい、ありがとうございます。はるく、250cm です。そう、星の部分がちょっと分かんないけど、美味しそう、これめっちゃ。おそば飯美味しそうあ、夜ご飯何食べました？皆さん、私はささっとサラダとコロッケ半分と餃子2つとサラダ大盛りと湯豆腐食べました。佐渡のはるかちゃんみたい、また新たな方が。お寿司しかないやん、ありがとうございますありがとうございますカラオケのお箱、お箱はなんだろう、いや、自分があんまりどれがうまいとかわかんないけど、あの、オーディションとかでよく歌うのは365丁紙飛行機かな。私、おお、びっくりした、すごい歌詞大好きで。そう、ゆたろうさん、こんばんは。今日もくま、そうそう、花
ただゆきさん50、ありがとうございます。ありがとうございます。杉浦ことね、固まったわまだ新たな方、あの元エルヌビのねあ、そうそう、すいませんでした。クマさんかわいい、あ、お寿司、私の大好きなお寿司さん、お寿司クマさんかわいいですよねめっちゃね、モフモフで、なんか意外と足長なんですよね。めっちゃこう今顔だけ映ってるんですけど、意外と足が半分ぐらい足でね、長いっていうのか分かんないけど、あのこの胴体の割には同じ胴体と同じぐらい足もあって、意外と足長なんですよね。しんさん、マリーゴールドやファンサー歌うんかな、歌えないんですよ配信で、ごめんなさい。ブレイドさん来る、ありがとうございます。早い、ありがとうございます。セットしてくださってありがとうございます。ありがとうございます。ブレイドさんフル、ありがとうございます。セットしてくださってありがとうございます。ありがとうございます。そう、中学の授業で、そうそうそう、ことをやりました。でもリコーダーとか尺八だったっけ、なんかそんな感じのやつはやってないです。合唱はやるんですけど、リコーダーはダメみたいで、マスク外さないといけないから、なんか歌こと歌こと歌ことってばっかり言ってます。はにょはにょさん、こんばんは、ありがとうございます。かわいこちゃん、みーけ、ありがとうございます。にこちゃんさん、こんばんは。15分で750、びっくり、20分で950、びっくり、ありがとうございます人気オンやん、ありがとうございます。本当に皆さんありがとうございます。たくさん19時台って結構配信されてる夢が、オーディション以外にも結構いるのに、ありがとうございます、来てくださって。ともきさん、こんばんは、お気軽にコメントとフォローぜひよろしくお願いしますともきさん、こんばんは。カラオケは OK、 そうそう、大人っぽいですか、本当嬉しい犬、犬、ワンちゃん、ワンちゃん、今日通学でワンちゃんめっちゃ見かけたなんだろう、犬どうしたんだろう。スッチーさん、こんばんは、ありがとうございます。サザエさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ってます。マッコンさんも、ナオさんも、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ってます。炭酸せんべいはしてます、めっちゃ好き、私炭酸せんべい。全然あの炭酸要素を感じないんですけど、お風呂、お風銭湯とかで売ってますよね、好きです。めっちゃあの普通のせんべい、味薄せんべいって感じで、せんべいっていうか、なんなのね、せんべいか、あ、めっちゃ好きです、炭酸せんべい。そう、いつも銭湯とかで売ってますよね、カンカンで買ったことあります。リンカさん、こんばんは、来てくださってありがとうございます。はじめまして。明石焼きよりたこ焼きの方が好きかなどっちも好きなことには変わりないんだけど、なんだろう、うーさん、こんばんは、来てくださってありがとうございます。推薦コメント本当にたくさんの方が書いてくださって、めちゃくちゃ嬉しく、もう感動しながら読ませていただいてます。本当にありがとうございます、推薦コメント。ハイドさん、酸っぱ水さん、いちごさん、かむきちさん、よさん、ざんちゃん、ひろくん、タイミンさん、サさん、ラッチョさん、みそかじじんさん、フラハーさん、キースケさん、ロドリゲスさん、パミさん、ありがとうございます。本当に推薦コメント本当にすごく嬉しく読ませていただいてます、ありがとうございます。かわいい、ありがとうございます。ナナスさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ってます。イカナゴ知ってます、イカナゴの釘煮とか、あの小学校の時にお友達のおばあちゃんが、あの毎年毎年、秋とか冬ぐらいだったかな、確かちょっと季節覚えてないけど、毎年作ったやつをくださってたんですよね。そう、イカナゴの釘煮、甘くて美味しいですよね。のみさん、こんばんは、来てくださってありがとうございます。そう、今日、
そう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 、前田玲子さん誕生日なんですよね。いらっしゃらないけどおめでとうございます。そうそう思ってね。おめでとうございます、前田玲子さん誕生日おめでとうございます。あの遠くからあのお祝いというか応援してます。よいしょ。お茶の飲みました。前田玲子さんの TikTok がすごい好きで、あの衣装の紹介とかされてる TikTok をねよく見てて、スキラブシの衣装紹介の動画を見てね、可愛いと思って見てました。おめでとうございます、お誕生日おめでとうございます、おめでとうございます。届きます、ここから。おめでとうございます。そうそうそう、あの名前のクマたちの名前の由来はプロレスの選手の方々の名前から取ってます。そうそうそう、南天さん来てくださってありがとうございます。こんばんは、お疲れ様です。ゴムゴムさんもこんばんは。ブリトロさん、フルありがとうございます。セットしてくださってありがとうございます。ブリトロさんからフルコースありがとうございます。フルコースありがとうございます、ありがとうございます。西宮ガーデンズ名前は知ってます。いくつか言うたら分からなくなつさんこんばんは、はじめまして、来てくださってありがとうございます。来てくださってありがとうございます。はじめまして、お気軽にお待ちし、コメントお待ちしてます、ありがとうございます。 NMB48 9期生オーディションに参加中の59番兵庫県出身中学3年生の14歳、好きな食べ物はたこ焼きとお寿司です。好きなことはピアノと歌とけん玉とマジックです。158cm、 A 型、左利き、天秤座。ぜひ気になった方お気軽にコメントお待ちしてます。明日も19時から配信するので、今日は時間ないって方もぜひ明日見に来ていただくと嬉しいです。ウィトーさん、クリームコッペバサミありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。クリームバサミコッペパンありがとうございます。アバターふふふふ、作れるといいな。本格的な授業だな。あ、そうですか、そうかな。明日のコンサート私あれなんですよね、学校だから見ないといけないんですよ。そう、でも3年1のやつは出させていただきます。その後見ようと思ってます、これ持ってね。にゃーにゃー、フルコース終了だにゃー、ありがとうございます。亀吉さんからフルセットしてくださってありがとうございます、ありがとうございます。亀吉さんフルコースでセットしてくださってありがとうございます。平日の夜ありがとうございます。フルコースにゃーにゃー、ありがとうございます。白熊さんこんばんは、お疲れ様です、来てくださってありがとうございます。南天さんハートありがとうございます。はい、100個ありがとうございます。なんていさんからあと100個キュンです、ありがとうございます。コロッケ半分で足りるの、いや本当はね丸々1個食べたいところなんだけど、頑張ってあのちょっとでも移りが良くなれるように頑張って食べ過ぎないようにしてるんですよ。まあ、食べ過ぎないようにっていうか年中ずっとダイエットしてるみたいな、年中してるんですけど。そう、キュン太郎さんこんばんは、来てくださってありがとうございます。古川さんから50とフルありがとうございます。古川さんもセットしてくださってありがとうございます、ありがとうございます。フルコースありがとうございます。古川さんからフルコースありがとうございます、ありがとうございます。名前名字橋本さん、はじめまして橋本さん、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ってます。ほっぺ、ほっぺのねこの肉たちが私の減らしたいなと思っている部分でもあり、サーブポイントでもありって感じ。めっちゃ掴めるんですよね。ハッティさんこんばんは、オレンジさんも、羽鳥さんも、おずま姫さんもこんばんは、山本さんパピリさんも猫さんもお疲れ様です、来てくださってありがとうございます。こんばんは、夜ご飯食べましたか、頑張ってねって、ありがとうございます。ええ、
私すごいズレがうまいすぎて何のええええかかない。青パジャマさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ってます。あ、そうそうそう、おめでとうございます。そう、前田玲子さん、おめでとうございます。いつかお会いできる日を楽しみに頑張りたいと思います。こんばんは、はるかちゃん、こんばんは、来てくださってありがとうございます。アニメ私見ないんですよね、橋本さん。全然ない。何がおすすめですかね、逆に。アニメ最後に見たのがプリキュアとかそんな感じ。全然見なくて。あ、鬼滅はちょっとだけ見ました。何がおすすめか教えてください。届くといいそう。おめでとうございます、おめでとうございます。パチパチファイト、青パジャマさん、ファイトのギフトありがとうございます、ありがとうございます。アサミンさん、はじめまして、来てくごめんなさい、一回止まったかも、ごめんなさい、ちょっと一瞬ちょっと違うとこ、あー、ごめんなさい、私が変なとこ触っちゃったからコメント消えちゃった、ごめんなさい、変なとこ触っちゃった。iPhone って下にスッてやったら半分画面になっちゃうんですけど、それやっちゃって、あー、ごめんなさい、コメント消えちゃった。そらさん、こんばんは、まで覚えてるんですけど、こんばんは、ごめんなさい、もう一回コメントしてもらったら嬉しいです。ホップにたこ焼きしか残ってなくて、ごめんなさい、ごめんなさい、変なとこしちゃった、戻っていいか、ループとかしてないです。もう一回、もう一回コメントお願いします。ほっぺりたこ焼きしかなくて、ごめんなさい、押しちゃった変なとこ。福さん、こんばんは、来てくださってありがとうございます。タイミーさん、タコありがとうございます。タイミーさん、タコありがとうございます、ありがとうございます。タコ、タコとか釣ってみたい。私釣りが趣味の一つなんですけど、タコとか釣ってみたいですよね。この前お父さんの一緒に行った友達が釣ったらしく、釣ったっていうのか取ったっていうか釣ったっていうか、そんな感じで、私もタコちょっとゲットしてみたいな。釣りに行くのも趣味の一個でして、最近は勉強頑張っててあんまり行けてないんですけど、土日に行きますね、釣り。めっちゃ早起きして、レベル上がった。古川さん、ありがとう、おめでとうございます。ほんとだ、青になってる。ハワークさん、かわいいんでないかい、ありがとうございます。はじめまして、お気軽にコメント待ってます、ありがとうございます。明石海峡橋と海見た時牧師震えた。私もあれ渦潮見に行ったことあります。あれ、それ別に明石が違うかわかんないけど、橋、家族で淡路島に旅行っていうか、プチ日帰りに遊びに行った時に通りました。めっちゃでっかいですよね、あれ。風が気持ちよさそうですよね。次第回、ありがとうございます。そう、ごめんなさい、コメント消えちゃいました。もう一回押していただけたら。ほっぺの形が可愛いから挟んでいい。ありがとうございます。そう、よく笑ってほっぺにたこ焼きとか 笑ったらこうクッて上がって、この辺に肉が固まるのでほっぺにたこ焼きとかできるんですけど、だからよく緊張した時とか笑顔笑顔っていう意味でほっぺにたこ焼きとか言うけど、私真顔でもほっぺにたこ焼きはできちゃうんですよね。真顔でもできちゃう。ティントさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。こんばんは、お気軽にコメント待ってます、ありがとうございます。あ、アニハセヨの方だ。ほっぺのたこ焼きください。こんばんは、たこかわいい、ありがとうございます。ピラピラさん、鈴宮春日の憂鬱はクラクエンが舞台。関西が舞台、兵庫が舞台なんだ。釣られた。何じゃ？いい湯だなあさん、こんばんは。高そうやないかい。そう、この前もさ、この
この前もこのコップやった気がする。なんか左利きの話する時このコップで言ってた気がする。可愛いんじゃないか。それは読めました。ありがとうございます。浜風さん言ってくださってお気軽にコメント待ってます。てつやさんこんばんは。はるままさんからフルありがとうございます。はるままさんからフルコースセットしてくださってありがとうございます。ありがとうございます。フルコースありがとうございます。30分で1000円枠にも来てくださってありがとうございます。ぜひコメントお待ちしてます。隣は200センチのクマはるくくんです。ブラッドさんピンクのペンライトありがとうございます。でかいですよね。しいたけさんハートありがとうございます。カズさんこんばんは。シナモンさんもフルコースありがとうございます。セットしてくださってありがとうございます。平日の夜にありがとうございます。フルコースありがとうございます。サダシャンさんこんばんは。ザンちゃんもこんばんは。ありがとうございます。ひと三角さんこんばんは。来てくださってありがとうございます。ガラスの階段登ってみたいですね。ガラスの階段ごめんなさい何ごめんなさい。ガラスの階段登ってみたい。そうですねはい。釣りは船乗って行ってみたいですね。大物釣れますよね。でも酔うの怖くて。大物ちょっと離れたとこ行くから、あんまりバンバン釣れるわけじゃないけどでっかいのが釣れますよね。日直のことは日番という言いますか。言わないですね日直は日直かも。日番日番日番運転を停止します。寒いのでクーラー止めました。岩岩あ欲しいだ欲しい。小川航海に使えるかもそうだねいいかも。松田の階段登る。小西寺さんこんばんは。今日も来てくださってありがとうございます。こんばんは。さきママさんハートありがとうございます。ハート100個ありがとうございます。キュンです。ありがとうございます。ありがとうございます。ハート100個ありがとうございます。魚は最初は結構怖いですけど一回触ったら触れます。でも口の方を持つのはちょっと怖い。噛まれそうで。ねえなんちゃら過激宝塚歌劇かな。小さい頃に家族で行ったことあるみたいなんですけど小さすぎて覚えてないです。そう、さきママさんこんばんは。来てくださってありがとうございます。ハート役ありがとうございます。ありがとうございます。学校上靴上靴学校上靴です。噛められたら噛み返す、やられたらやり返すみたいななかったっけ。ネイビーさんこんばんは。シャイニングフィンガーさんこんばんは。来てくださってありがとうございます。歌えるかな。歌えるか分かんないけどちょっとやってみます。
ンバーになると思うのは。これ AKB さんも HKT さんも SKE さんも NGT さんもそれぞれの全部同じ音で、方言とかで方言とかその土地にあるものに変えて全部あるんですよっていうのをそれ朝全部聞いてました。HKT とかやったら県とか県とかでした。博多弁、そうそう、今出てきたあのやつは全部難波にあるやつで、金龍ラーメン、そう金龍ラーメンは長蛇が10時からやばかった、朝から。そう、戻ります。二見の豚まんも開店してすぐ行って食べて食べたことあります。そう1年前くらいかな。ホダルさん、流れ星ありがとうございます。ありがとうございます。工場見学行ったことありません。ネイミーさん、花束ありがとうございます。ネイミーさん、花束ありがとうございます。ありがとうございます。花束たくさんありがとうございます。ニキアンさん、キラキラありがとうございます。さきママさん、50ありがとうございます。ホタルさん、流れ星ありがとうございます。ハルクちゃん、キラキラありがとうございます。ファビルさん、音符のギフトありがとうございます。ブイトーさん、黄色のペンライトありがとうございます。せいちゃんさんも音符のギフトありがとうございます。小犬師匠さん、お仕事お疲れ様です。50ファイトです、ありがとうございます。タイミーさん、ありがとうございます。ブイトーさん、ペンライト黄色ありがとうございます。しんごさん、こんばんは、来てくださってありがとうございます。そう、ナンバット。タイミーさん、うなぎってありがとうございます。みおさん、ミラーボールありがとうございます。ミラーボールありがとうございます。綺麗でした、ありがとうございます。ミラーボールありがとうございます。ミラーボール、ぶいとうさん、
白か、白のペンライト、あ、私が白やってたからか。ありがとうございます。せいちゃん散歩のギフトありがとうございます。タイミーさんパチパチのギフトありがとうございます。一ノ谷さんはじめまして、初見さん来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ちしてます。入野屋さんかごめんなさい、ありがとうございます。ヒロポンポンさんパチパチ、ブリトーさんパチパチ、ありがとうございます。はるままさん拍手のギフトありがとうございます。シャダシャンさん、メイプーさんパチパチありがとうございます。タイミーさんパチパチ、ピオコさんパチパチありがとうございます。ミキアンさん、ホタルさんパチパチありがとうございます。タンザンナイトさん、はじめまして来てくださってありがとうございます。ウマちゃんさん、タービーさん、イユダナーさんパチパチ、シナモンさんパチパチありがとうございます。ナオさんフルありがとうございます。セットしてくださってありがとうございます。こんばんは、お疲れ様です、ありがとうございます。フルコースありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。ジンさんパチパチありがとうございます。いやーどんなことないですよ、コテコテの曲も大好きです本当。そう、つぶあんさんパチパチ、せいちゃんさんパチパチ、山本山さんありがとうございます。あ、ネックレス気づいてくださってありがとうございます。そう、めっちゃ可愛いね、ハートのネックレス、なかなかあれなんですけど、そう、かわいい、難しい人ありがとうございます。しんちゃんさんはじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメントありがとうございます。コメント待ってます。もう、あ、そうそうそう、あの亡くなったお店もありますよね、千日前おミニボールとか確かそうだった気がする。どうだったかな、あ、そうでした、あ、もう6年前ぐらいかな。ここになって天使はいる、あ、練習します、練習します、ちょっと練習メモしときます。毎日一個ずつレパートリー増やしたいなと思ってて、増やしたいなと思って、あの増やしてて、増やしてて昨日はあのなんだっけ、今日は NNB48 さんの NNB48 を新しく歌って、昨日はオーマイガーを新しく習得してしました。頑張ってます、一日一曲増やせるように。ちょっと平日はなかなかあれなんですけど頑張ります、メモします。ネキイチよし、歌おう。ゆうたさんこんばんは、お疲れ様です、来てくださってありがとうございます。アタックちゃん、あ、知ってる、あのあれですよね、ジュヌニヌンのやつ、あのパネルをさ潰していくやつ、クイズ番組、はじめまして来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ってます。ハイドさん、だるまありがとうございます、だるま100個わっしょーい、ありがとうございます、だるまありがとうございます、だるま100個わっしょーい、ありがとうございます。ひろくんさん、はじめまして来てくださってありがとうございます、ありがとうございます。タービンさんフルありがとうございます、セットしてくださってありがとうございます。タービンさんからフルコースありがとうございます、ありがとうございます、フルコースありがとうございます、たくさんありがとうございます、ありがとうございます。おお、あと100人で2000人だ。ありがとうございます。ぜひコメント待ってます。ヘッドロココさん、こんばんは。今日もありがとうございます。今日も可愛いね。ありがとうございます。ポムノさん、はじめまして。来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ちしてます。ありがとうございます。ツイッターは今はしてないです。コモさん、こんばんは。来てくださってありがとうございます。ニコさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。お気軽にコメント待ちしてます、ありがとうございます。ネイビーさん、花束またまたありがとうございます、花束ありがとうございます、ありがとうございます。わたるさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます、来てくださってありがとうございます。つくしさん、こんばんは。オーマイが可愛いんですよね、これが好き、これの
いつもさよねえさんがあの目線そらしてするところが好きです。これこれのとこ、じゃーんじゃーんじゃーんのとこ。たかっちさんこんばんは、来てくださってありがとうございます。こんばんは。南天さん、バラありがとうございます。バラありがとうございます。ジューリンありがとうございます。リンだってここね10本リンありがとうございます。ありがとうございます。明日も平日なので19時から配信しようと思ってます。まだフォローしてない方ぜひ忘れなくフォローよろしくお願いします。「みんなまた来るね」
渚で一番可愛いガール、略してなぎいちでした。いつもあの歌う前に言うのがなんかあの定番っていうかお決まりっていうか盛り上がりますよね。あの言ってから歌い始めるのがなぎいちなぎいちって言ってから飲みますと。誕生日しようかな。ありがとうございます。パチパチたくさん、あ、初見さんパチパチしてくださってありがとうございます。 NMB48 9期生オーディションに参加中の59番、投票によって決まった名前はゴクポンです。ぜひお気軽にゴクポンって呼んでください。兵庫県出身、中学3年生の14歳、好きな食べ物はたこ焼きとお寿司です。好きなことはピアノと歌とけん玉とマジックです。158センチ、ただいま成長中、A 型の左利きの天秤座です。明日も同じ19時から1時間になっちゃうんですけど、したいと思うのでぜひ見に来ていただけたら嬉しいです。初見さんもあのぜひ面白いなとか気になったなとか思ったらお気軽に全然フォローしとかコメントとかぜひしていただけたら嬉しいです。明日もまた待ちしてます。ちょっとあのパチパチたくさんありがとうございます。ちょうど55分なので段準備して終わりたいと思います。ありがとうございます。たくさんミキアンさん、オープンのゲストありがとうございます。はいはい、ありがとうございます略してない、ドリアンおじちゃんドリアン少年じゃなくてね、おじちゃんすごいね、座布団一枚ですね勝手にありがとうございます。オープンのゲスト、まちゃんさん、ペンライトありがとうございます。すげー、ブリトーさん、ペンライトありがとうございます。はじめまして、初見さん、たくさん来てくださってありがとうございます。あ、食べて、ありがとうございます。食べます、ありがとうございます、ありがとうございます。じゃあ誕生日したいと思います。明日も19時からしたいと思うのでお待ちしてます。
ありがとうございます。3位はみおさん、ありがとうございます。そしてごめんなさい、2位はほたるさん、ありがとうございます。そして1位はブルブリトロさんでした。ありがとうございます。パチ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 。ラジオの皆さんもラジオじゃない方も本当にたくさんの星投げと入っていただいて本当にありがとうございます。ぜひまだフォローしなくたフォローよろしくお願いします。明日も19時からしたいと思うのでぜひ来ていただけたら嬉しいです。たくさんありがとうございました、本当に。ということで終わりたいと思います。明日の配信も19時から来てくれるかな。それではまたね、お疲れ様です。ありがとうございます。一緒に明日も